間には経ってないけど、でそれももう3日ぐらい経ってできます。
そうよ。すげえね。こいい。これかっこいいな。うまい？うまいじゃ甘い。結構すぐ上がる。めっちゃ美味しいの知ってる？知ってる。よかったな。裏にしとけばバレないか。だな。お。うわ、めっちゃ綺麗。いや、いいだろ。うまっ。うん。うん。